あ、お願いします。お願いします。あれ、皆さん何歳ですか？17です。17です。17。僕20歳なんですよ。おお、は年い。上の。ちょっとね、日本語ちょっと、結構昔なまってたんですよね。ちょっと日本イギリスから来たんで。へえ。ええ。親が、イギリス大使館で働いてて、ちょっと僕、すごい。10歳まであの、イギリスにおったんですよ。それで10年間日本にいて、日本語勉強したって感じなんですけど、二国語喋れるんですか？あ、もう英語とか、10歳までなんでちょっとあまり覚えてないんですけど、喋ってほね、しい。すごいっすね。ちょっと本当に覚えてないんですよ。10歳までだったから。大使館の年収っていくらか知ってます？知らない。3000万ぐらいです。すごい。まあ、一職員生でもそれで。3000万もらえるっていう感じなんで。まあ、外交官なんでね、親が。僕何人だと思います？イギリス人です。実は、父親と母親二人ともイギリスなんですよ。なので僕、金髪なんですよね。またこの絵かいいら。な。ええ。っていう嘘です。っていう嘘です。なんやねあれ？イメージの新しいステップを。なぜ僕がこういうことしたか分かってます？普通に日本人っていうよりイギリス人とか言った方が人気取れるどからでういす。うことそうだか？の？なんか珍しいと思ってそうなん今ですちょっね。と聞きたいと思ったでしょ？まあ、珍しいとは思うけど。だから僕は、まあ、それをね、人気になるため僕はそれを使いました。はい、普通じに。ゃあ、さよなら。あ、バイバイ。